百州武道具店の動画。みなさんこんにちは。こんにちは。今日は歴史の勉強をします。この歴史上の人物は誰でしょうか。織田信長、坂本龍馬、フランシスコ・ザビエル。違います。これは引っ掛け問題です。問題をよく見てください。こうやって大きくして上下を逆さにして目をつけると、正解はペンギンでした。こんにちは、百州武道具店のうがです。やってますか。おー、今日はリクエスト動画です。シカちゃんさん、どうもありがとうございます。工夫がないって言われます。どう工夫したらいいでしょうかっていう質問をいただきました。これわかるんですよ。なぜなら僕も逆の立場でね、同じようなことを言うことがあるからなんです。例えば工夫がないとか、頭を使えとか、相手をもっとよく見ろみたいなことをね、言われる人も多いと思うんです。まあ剣道の先生ってね、否定的な言葉を使う人が多いんですよね。〇〇がダメだよとか、できてないよとか、ここが悪いよとか。でもね、大丈夫、シカちゃんさん喜んで。先生に工夫しろって言われたってことは、もう基本はできてるってことなんですよ。おめでとうございます。本当におめでとうございます。基本ができてない子に先生はね、工夫しろなんて絶対言わないです。基本ができてると先生ももっと欲が出てね、もっともっとシカちゃんさんに上手になってもらいたい。そこで出てくる次の言葉が工夫しろなんです。じゃあ一緒に次のレベルに行きましょう。今日このビデオを見るだけで、そもそも先生が言ってる工夫っていうのは何を言ってるのか、具体的な4つの工夫の方法、練習のポイントが分かるようになります。できるだけ分かりやすく説明します。じゃあ早速今日も始めましょう。そもそも先生が求めてる工夫っていうのは何のことなんでしょう。まずはその工夫っていうのが何かはっきりさせましょう。先生がシカチャーンさんに求めてる工夫とは一体何か。今シカチャーンさんはね、基本で習った通りの剣道をやってるんだと思うのね。で、やーめーん、やーめーん、これは基本の通りだから正しいこと。でもね、ここでちょっと考えてみてほしいの。お互いの稽古や試合だと相手だって打っていきたいでしょ。そう考えると、基本の通りやーめーんってやってると、相手は本能で全部避けちゃうのね。だって相手だって打たれるの痛いから嫌なんだよ。多分今ね、試合なんかすると全部相手にこうやって避けられちゃってると思うのね。大体合ってるよね。そこで工夫っていう話になってくるんです。相手が痛いの嫌だからこうやって本能で避けるんだったら、その本能の逆を狙わないといけないんだよね。そのために相手に予想されるいつもと同じことをやっていたんではダメなんです。例えばシカチャーンさんは中学生かな、高校生かな、毎朝学校に行って授業を受けると思うんだけど、担任の先生の顔を思い浮かべてほしいのね。男の先生かな、女の先生かな、思い浮かべた？まあ、仮に男の先生だったとして、いつものように朝学校に行って、先生が教室に入ってきます。出席を取りますって言って言ってる先生のズボンのチャックが全開だったらどうする？こんな状態で普通に出席取れる？例えば次の日にね、先生がズボンを履くのを忘れてたら、またその次の日にバレリーナの格好で入ってきたら、もう先生って突っ込まずにいられないでしょ。それが心を動かされるってこと。先生に心を動かされてるの。そこを打たれるんだよ。剣道も同じ、いつもと同じことをやってちゃダメなんだよね。それが工夫。ちなみに剣道の講談社の先生っていうのは、教室で先生がバレリーナの格好してたぐらいじゃ絶対に動かないよ。全身体質で入ってきても、ケンタウロスの格好で入ってきても絶対に動きません。心を動かさないトレーニングをしてるからなんです。工夫のその1、まずは攻めと守りを分けてみましょう。今のシカちゃんさんの状態って、さっきも言ったんだけど、攻めも守りも考えず、やーめーんやーめーんってただ打っていってる状態だと思うね。じゃあ最初の一歩は、自分が今攻めてるのか守ってるのかを考えてみよう。剣道っていうのは自分も打ちたい、相手も打ちたい、だから攻めと守りの状態ができるんだよね。相手がぐいぐい攻めてくるとき、自分が守ってるときは合わせてガン打っていかなくてもいいんです。相手が中心線を取ってくると思うから、それを無駄無駄無駄ってこう外してやるだけ。これを続けると相手が勝手に疲れてくれるんです。攻め続けるのはとても疲れるから。じゃあ今度は逆にこっちが攻める番、その場合はグイグイ前に出て、おー私今攻めちゃってるな、効いてる効いてるっていう風に攻めていくんです。そして上手になってくると、だんだん攻めるだけ守るだけっていうの、これらをねミックスできるようになってくるんです。これが攻防一致、攻めながら守る、守りながら攻めるってやつだよね。でもやっぱり最初は自分が攻めてるのか守ってるのか、今どっちなのか、それを知ることから始めてみましょう。
工夫にもう少し入りを大きくしたり小さくしたり工夫してみよう。最初構えた時って竹刀の先と先が触れる位置、食人の間っていうね、剣道は必ずこの遠間からスタートします。そこから一歩入って一足一刀、いわゆる内間まで入るんだけど、この入りを大きく入ったり小さく入ったり工夫してみましょう。大きくする理由っていうのは、こちらが一歩入ってもね、相手がいつも動かないとしたら入りが小さすぎる場合が多いんだよね。大きく入るのは勇気がいるのに、誰だってその打たれるの嫌だから。でもそこを我慢して大きく入ってみる、それが工夫するってこと。逆に小さく入る理由っていうのは、相手が油断してる時などクイッて急に小さく入ると相手が身構えるんだよね。それだけで相手は油断できないから疲れるのよ。こっちのペースで試合をすることができます。またコテを打ちたい時なんかもそうなんだけど、面に比べて距離がコテって近いでしょ。面と同じように大きく入っちゃうと間合いが狭くなっちゃうの。そういう時も小さく鋭くパッと入ります。今入り方を大きくしたり小さくしたりしようっていう話をしたんだけど、これと似たような話で、早く入ったりゆっくりじわーっと入ったり、これも工夫だよね。工夫3、攻める場所を変えてみよう。基本は中心線、相手の喉や唾の上を押さえるように攻めるんだけど、このままだと相手にプレッシャーがかかりすぎて相手は全く動けないんだよね。打ってこれない。例えば小学生や初心者の子にね、打たせるときに中心でこうやって構えたままね、さあ打ってこいっていう人いないと思うのね。必ずさあどうぞって剣先開くでしょ。竹刀の中心を自分に向けられてるっていうのはそれぐらい怖いことなんだよね。これを逆に利用してやります。相手に面を打つぞと思わせたいときは、中心を攻めた後相手の左目を攻めるんです。相手に小手を打つぞって思わせたいときは、中心を攻めた後相手の右拳の下を攻めるんです。中心を攻めた後っていうのがコツなんですけどね、これ難しい言葉で言うと緊張と解放なんだよね。ぐっと攻め続けられた緊張が上とか下に反れるから思わず出てしまう。これも工夫なんだよね。工夫4、いつもは打つタイミングで打つのをやめてみるっていう工夫をしよう。これは試合が上手な人なんかはよくやると思うんだけど、いつもは一歩入ってメーンって出るのに、そこで打たないんですよ。そこで止まるの。打たんのかいって突っ込みたくなる。要はタイミングをずらされるわけだよね。これはいつも一緒に稽古してる相手になればなるほど効きます。タイミングを狂わされると打たんのかいってビクって動いちゃう。注意点としては、これは上の先生には通用しません。覚えてるかな、上の先生は全身タイツでもケンタウロスの格好でも動かないって話。上の先生に試すのはやめて、どんどんかかっていく傾向をした方が何倍もいいです。この工夫をやるんだったら同級生か、まあ、ちょっと下ぐらいの人にやるといいと思いますね。練習のポイント、今日は4つの工夫をお話ししましたけど、他にもいろいろあるんですよね。例えば4つって話です。練習のポイントとしては、いつもと違う動きを試したら、とにかく相手の反応を見ることに集中してください。相手の反応を見ることに集中するとどんどん打たれちゃうんです。コツは打たれることなんですよね。相手に避けられるぐらい、自分が避けるぐらいだったら打たれる方が何倍もいいです。そうやって相手の反応が見えるようになると打たれなくなるんです。今までと違うこと、新しいことをやろうとすると最初は必ず打たれます。そこで打たれるのを嫌だって言って元に戻さないでください。上達っていうのはどんどん打たれた先にあります。シカチャーンさん頑張って。今日もご覧いただいてありがとうございました。またいつかお会いできるよ。まだ当店の無料カタログを見たことがない人、防具を買う買わないなんて小さいことは関係ないです。ぜひご請求ください。新聞紙サイズのポスターみたいで見てるだけでも楽しいですよ。説明欄にリンク貼っておきます。